はい、トムです。実はくしゃみをするときって知らないうちに目をつぶったりしてるんだけどね、これね、なんで目をつぶるかっていうのは実は理由があるんですよ。本当にこれね、くしゃみをするときに目をつぶるのは実は眼球が飛び出さないためなんですよ。